クーニンズサウスポー浦野225日ぶりの先発登板。2020年7月、左肩の故障で戦線離脱したクーニンズサウスポー浦野。あれから9ヶ月、ようやく左肩の痛みが癒えてきて、今年実戦形式の練習で久しぶりのマウンドに上がりました。あれから約1ヶ月、ついに浦野がマウンドに上がります。いやめっちゃ来てる。めっちゃ早い。ボールに糸がついてるみたいな感じ。なお本日の練習試合も審判講習会を兼ねております。判定しててどこが一番難しいんですか？僕でも外は結構難しい。難しいというか、その一貫して取るようにしてるので、はい、なるべく試合で売れないようにはしてるんですが、そこがまあ一番難しいというか。外の低めと高めが難しいです。外の低めと高めです。わかりました。高めが一番難しいです。わかりました。じゃあ今日は外中心の配球したいと思います。はい、はい。練習試合のお相手はトロピカーナさん、埼玉の強豪クラブチームです。今日の予定は2イニング、球数は40球程度を予定しております。果たして浦野どんなピッチングを見せてくれるんでしょうか。リードするのは緑川。まずは初球、まっすぐ、球速は134キロを記録しました。2球目はスライダー、これはいいところに決まった。そして3球目、スライダー続けました。サードフライ、サード小野寺掴んでワンアウト。浦野が先頭バッターを切りました。3球勝負、変化球が素晴らしいコースに決まりました。続くバッター浦野、まっすぐ、まっすぐが走ってます。球いいよね。めちゃくちゃいい。めっちゃいい。エース若林も惚れ惚れする投球。いいと決まってる。何かこもってるな。いやー、たまに何かこもってる。バット引き、バット引き半年した。何かこもってるわ。いいよ、あとオッケー、ナイスプレー。いいね、顔がオッケー、顔がいいね。ナイステッペン、ナイステッペン、オッケー、顔面。長打警戒の場面、変化球から入りました。ワンストライク。2球目、ここも変化球続けました。スライダーを低めに集めて振らせていく。チェンジアップを振らせました。追い込んだ浦野、ここもスライダー、惜しくも外れました。ボール。なおベンチの投手陣は浦野が腕を振りすぎてまた壊れないか心配しております。ツーストライクワンボールで4球目、まっすぐ、腕を振ったボールは軟式自己最速139キロを記録。また肩やないか不安になるぐらいですよね。めっちゃ腕揺れてますよ。落とせ落とせ。腕が振れすぎて監督のクーニンも心配してしまいました。ここは外れてフルカウント。すごい大切に投げてる感があるな。一球一球あれじゃないですね、球数制限一人であるんですか。これ以上投げたら危ないから一球に込めろみたいな。去年21イニングで壊れてるから。さあフルカウントから何を投げる浦野。最後に選んだボールはまっすぐ、サード線打ち返されレフト前ヒット。そしてレフト前澤君はナイス送球。ツーアウトランナー一塁、迎えるバッターは4番打者。初球カーブでストライク、
2球目まっすぐ振らせました。空振りでツーダッシング、追い込んだ浦野。まっすぐ続けました。打っていってファール。さあ何でも投げれるカウント。最後は変化球打たしました。ピッチャーゴロ。浦野ランナーを出しましたが初回無得点。いい立ち上がりを見せました。キャッチャー緑川の評価を聞いてみましょう。どういう評価？めちゃくちゃいいです。もうやっぱりストレートがまっすぐが良かったです。スライダーカーブはまあそこそこで、とにかくまっすぐがめちゃくちゃ良かったです。続いて浦野の2イニング目、先頭バッター初球まっすぐ外れました。もう1球まっすぐ、ワンストライクワンボール。ここは外れました。そして空振り、ツーツーとなり、決めにいったまっすぐ、空振り三振。浦野まっすぐで空振り三振、復帰後初奪三振。審判さんにも宣言した外中心の配球でした。続くバッターも追い込んだ浦野。追い込んでから投げるボールはまっすぐ、ここも三振。見逃し三振を奪いました。ツーアウト。さあ3人で終わりたい浦野。初球は変化球が入りました。スライダーも制球されている。ワンストライクからの2球目、ここも変化球やや外れました。緑川浦野を巧みにリードします。3球目、ややクイック気味に投げました。外れてボール。4球目打っていってファール。追い込んだ浦野。しかしここからバッターが粘ってきます。安定感はあるものの、昨年は21イニングで壊れた浦野。振れすぎている腕の振りにベンチメンバーはやや心配気味。そして粘ってくるバッター、実に素晴らしいバッターです。浦野の球数もかさんでいく。サインに首を振った浦野。選んだボールは何か。まっすぐ、最後は見逃し三振。浦野2回は3三振、結果2イニングを3奪三振無失点に抑えました。力感あふれるいい投球でした。まあ、ストレートがとにかくめちゃくちゃ良かったです。ナイピー、ありがとうございます。簡単、いや川上さんほどじゃないです。大丈夫、壊れてない？あ、大丈夫です。ちょっといけそう、いけそうっすね。今日はほんバチバチだったね。腕振りすぎ、振りすぎたっす。打たれたくねえ。言ってたじゃない、言ってた。全く壊せやつやもん。いやもうあれです、競争始まってるんで。お、お、いいですね、いいですね。答えが投げるためにやっぱり抑えないといけないんです。腕振りすぎます。かっこいいね、楽しみだ。浦野復活で若林にも火がついた。今後が楽しみなクーニンズ投手陣でした。仲間とあの場所めがけ、朝眠い目をこすって出かける。玄関出る前肩にかけてぐ、気持ちと道具詰め込んだエナメル、半端なし命かけた分、フォーシーズン服は汗だく、気持ちは負けたくないから駆け出す、あの土の上で輝く。